せよ。調子に乗んじゃねえ。なんだありゃ。来るぞ。どうするビョルン。おい。やべえ、ビョルンが行っちまってやがる。止めろ、船が持たねえぞ。無茶言うな。あんな化け物どうやって止めんだよ。逃げろ、あなたも手がつけられねえ。狂戦士のキノコを食べたな。素手でこんな化け物以上が。硫黄のトロル。さてもう一隻。来たぞ。どうしようどうしよう。降参。ちきしょう。やったら奴隷にされるくらいなら戦って死ぬ。いいか、ガキどもは生け捕りだ。傷をつけたら売り値が下がっちまう。気をつけろ。遊んでやるぜ僕ちゃんたち。ビョルン。トールスさん。聞け、お前たちの戦力はすでに半減した。去るがいい。命までは取らぬ。Sink or swim 生き残るためにたぎった声だと言い聞かせはSurvival of the fittest 弱肉強食 It's a world that a wisdom only will tell me what went wrong I paid my dues I sold my soul So tell me what is left for me When I've given up everything
され海賊、お前たちは俺に勝てぬ。野郎。よせ、アシュラットの合図があるまで撃つな。なんだっつんだよ。こっちは通常取ってんだぜ。何グズグズしてやがんだ。たまげた男だ。一人で軍船2隻を相手に一歩も引かん。とっつぁん、俺らも戦おう。バカだれ、素人が下手に動くな。崖の上に奴らのいでがおるんだぞ。こういうことはあいつが一番離れしとる。でもよ。わからんのか。こっちはトールズ以外ガキと素人の集まりなんだぞ。任せるしかないんだ。されと言っておとなしく去る連中ではないか。今のところ崖のいては撃ってこない。正面はざっと30人。一人でやれぬ数ではないが、船の間隔が近い。総出で飛び移ってこられたら混戦は必至だ。俺だけならともかく。貴様が首領か。全能のオーディンの名において貴様に決闘を申し込む。貴様が勝てば好きにするがいい。俺が勝ったなら速やかに兵を引け。断るというのなら、貴様はわずか12人の奴隷を得るためにその3倍の部下を失うことになる。質問してもいいかな。なぜ俺が首領だと思う？匂いだ。さすがだね。いいだろう。この決闘を受けよう。オラフの子アシェラッド、オーディンの名において誓う。みんな選手の方へ下がりなさい。はい。いや俺もね、あんたから匂いを感じるんだよ。俺と同じ匂いだ。ヨウムのトロルよ。俺を知って不老機か。察しがいいね。頭のいいやつは好きだよ。父上、お前みたいなワルと一緒にすんな。こら下がってろ。父上は強いんだ。死んじゃい海賊。バーカバーカ、変な鎧。元気な砂利だな。あんたの子かい。アシュラッド、貴様妻子はいるか。いや、そうか。始めよう。ずいぶん無造作に間合いを詰めてくる。浅い。アシャラットにかなうやつなんざいねえぜ。父上。かわされた必殺の間合いを。もう奇襲は効かねえだろうな。こんな辺境までわざわざ足を運んだ甲斐があったぜ。なかなかの男がいるじゃねえか。トルズ、強いな。許せアシュラッド。
手加減はできん。会えて嬉しいぜトールズ。おいおい、すげえ一方的だ。やばくねアシュラット。いやでも攻撃は全部受け切ってるぜ。父上、やっつけちゃえそのやつ。しまった、奴の狙いは俺の剣か。これ以上は受けきれねえ。ってことは奴の剣も来た。狙いが読めりゃ剣筋も読めるぜ。来た大振り。はまった。俺が油断して大振りするのを待ってやがった。鼻から剣を折らせるつもりで全部こいつの筋書き通りか。なんてこった。この俺がいいように踊らされるとは。トールズさんやっぱすげえぜ。どうしたやれよ。その必要はない。降参すると言え。それでいい。俺は狩猟だぜ。手下の前でそれだけは言えねえな。どうしたやれよ。俺を殺さん限りこの決闘は終わらんぞ。頭痛い。なんだ、何がどうなってる。アシュラットが負けた。負けたのか。認めろ。この決闘は俺の勝ちだ。速やかに兵を引け。本当に強いなトールズ。あんたなら一軍の大将も務まるだろう。だがなぜだね。それほどの腕がありながら15年もアイスランドに。もったいないと思わんか。思わん。こんなものに頼らざるを得んのは俺が未熟だからだ。本当の戦士には剣などいらぬ。トールズ、あんた俺たちの狩猟にならんか。なんちってね。おいおい、誰も笑わねえな。冗談だよ。なんだ冗談。真顔って冗談なんぞ。抜かしてるバカ。どいつも動きな。ガキの首から下がなくなるぜ。剣を捨てろ。早くしやがれ。アシュラット貴様。父上。まったく人がいいな。俺らが決闘の作法を守ると思ったが、
ちょこっと遊んでみたまでよ。音に聞こえたヨウムのトロルがどんなもんか、なかなか楽しかったよ。アシェラット、お前たちは決闘の作法を乱した。この勝負、俺の勝ちだ。どっちでもいいさ。俺の狙いはあんたの弾だ。分かってる。承知した。この決闘はあんたの勝ちだ。父上。アシェラット、この勝負、俺の勝ちだ。戦士の約束をたがえるなよ。分かっている。我が先祖アルトリウスの名にかけて速やかに兵を引こう。レイフさん、すまないが頼みがある。俺の首をヨウムの首領シグバルディに届けてくれ。召集を嫌って行方をくらましたと誤解されたら村が報復を受ける。お前という男はそこの貴様、望み通り俺の命をくれてやる。今すぐその子を離せ。父上、父上。よかった。とりあえずクソガキめが、今日から命を大事にしやがれ。トールズに感謝するんだな。てめえらクソガキ100人でも釣りの苦しだ。父上が死んだ。あんなに強い父上がなんで剣を捨てたんだ。戦士に剣はいらないなんてそんなはずないじゃないか。なんで父上が畜生、あいつ父上に負けたくせに畜生、なんで父上が死んであいつが生きてるんだ。畜生、畜生。こんないい船捨てるなんて、あいつらも思い切ったな。トールズがいなけりゃ動かせないんだとよ。
奴一人で5人分漕いでたらしいぜ。へえ。しかしよかったぜ。ちょうど3隻目が欲しい時。負傷は28名が、死者はいない？一人もがバカな。アシュラット、おい船尾に来てくれ。アシュラット。だよ、せえな、まったく。トールズのガキだ。船底に隠れていやがったな。見ろよ、一丁前に探検なんか持ってるぜ。コルサルルいや僕怖い。よくも父上を殺したな。お前も殺してやる。絶対に殺してやる。ぶっ殺してやるぞ。殺してやる。ガキのくせになんて命しやがる。どうするアシュラッド、海に捨てるか。ほっとけ。どうせすぐ死ぬ。It's just like a burning torch in a storm, like a little flower blooming in a home. 強く確かな意志を掲げ、時に優しくあればいい。I missed him. I'm missing you. 滲む景色に膝を抱き、胸を馳せる時 Listen to me